んにちは、ノリスピロリンです。最悪な悪のね、ハン・ドンウク監督がペクサン芸術大賞のテレビ部門演出賞を受賞されましたね。その中でね、良い選択ができるように助けてくれたチャウク俳優に特に感謝するでね、チャウクさんの名前ね出てたのがね、ちょっと嬉しかったですよね。私の気持ちはね、主演大優勝なんですけどね、皆さんもそうだと思います。このね、最悪な悪、国内最大級の映画ドラマアニメのレビューサービスフィルマークスの中でも評価4.1とね、見た皆さんから高い評価得てましたね。ファンはもちろんなんですけど、ファンでない人たちからも高い評価をしていただいてるっていうところがね、嬉しいですよね。総レビューの中でドラマ史上一番喫煙シーンあるんじゃないかってレベルで、ずっとタバコ吸ってた、もはや吸ってない方がおかしいみたいな世界観っていうね、レビューもあってね、もうね、これ分かりますよね。もうタバコ OK のね頃の作品と比べても、もう私史上ドラマで最高にタバコ吸ってたと思います。また違う方で、久しぶりに激しいドラマハマりました。潜入捜査、そしてそこにいる人たちの切ない思い、すれ違い、次が気になりすぎてあっという間に見終わりました。スンホがもう向こうの世界の顔になっていく様子、ギチョルの一途な思いなどなど見どころ満載でした。いつバレるのかドキドキでした。スンホがなぜかキムタクに見えてしまったのは何だろうっていうね、コメントもねあってね、確かにね、このシーンなんですけど、チャウクさん演じるスンホがね、キムタクに見えるんですよね。私もこのシーン見た時に、なんかちょっとキムタクに似てるって思いました。やっぱりね、男前ってね、出たところあるんですかね。このポイントはね、男前っていうところなんですよね。チャウクさんをね、イケメンっていうのはね、もちろんなんですけど、なんかこう、イケメンって結構幅広いじゃないですか。雰囲気イケメンとかいろいろあるんで。でもそれよりね、こうぴったりなのがね、こう男前とかね、ハンサムっていうね、言葉ですよね。この2つの単語は、こう顔が整ってないと使えないですからね。海外の人もハンサムって書いてくださってる方多いですよね。そしてね、この方が言ってるね、切ない思いとすれ違いっていうね、このシーンがまさにそうで、2人が愛し合ってるのに、こんな可愛いね、恋愛をして結婚したのに、もうね、この現実とのね、ギャップの描き方が素晴らしいですよね。恋愛したての頃はみんなこんな感じっていうね、皆さん覚えあると思います。めっちゃ一般的なカップルのほとんどが同じように経験しているのだと思うんですけど、そんなね2人がすれ違い出す。最終はね、アクションもどんどん激しくなっていくんですけど、捜査のためにここまでするのかっていうぐらいね、この2人のすれ違いの激しさも増していくんですよね。そう、このすれ違いにね、なんかこう女と男のね、この対比のようにね、こう描かれていくのが余計に見ててね、切なくなりますよね。なんか数歩をめぐって、一人は愛のために嘘をつく女という、もう一人は愛のために全てをね捧げる女。なんかね、これってね、2種類の女と思いきや、両方ともね、自分の気持ちを押し殺して一人の男のために自分を捧げてるんですよね。これってね、実は男の方にも言えて、イブセビ演じるイションをめぐって、スンホは愛のために嘘をつくことを選んで、ギチョルはね、全てを捧げるんですよね。でもね、なんでしょうかね、この男女のさ、なんかこれはあくまで私の意見なんですけど、スンホはね、仕事だから仕方ないって思えるんですけどね、イジョンはね、なんかやりすぎな感じがするんですよね。逆にね、騙された方はヘリョンよりギチョルの方がね、なんか気の毒な気がしちゃうんですよね。これってね、やっぱり女の方がメンタル強いんですかね。イジョンのキスシーンとかギチョルに対する嘘もスンホに比べたら、なんかこうビジネスライクにこなしてるっていう感じがするんですよね。それにヘリョンも嘘をつかれてたことを知った後でもスンホのために行動して、そしてまだ生きることを選ぶんですよね。なんかこれ反対に男の方は、スンホは捜査っていうのがね分かっていても、
心のどこかでね、なんかこう以上のことを許せない気持ちがあるように思えるし、なんかヘロンにもね、なんかこう情をかけてしまうんですよね。それにギチョルはこう死を選んでしまうってね、いうところがね、付き合いのね深さもあると思うので、男女差で簡単に片付けることはできないんですけど、こう比べるとね面白いですよね。皆さんはどう思いましたか？ぜひねコメントでね感想を聞かせてもらえると嬉しいです。それでは違うまた他のレビューを読みますね。ものすごく良かった。監督傷だらけの2人の反応く映画の人、脚本義兄弟の、チャン・ミンソク、最初から最後までちびのろ構想の典型的なノワール、笑いをとってもかすこともなくずっとこの路線。そうでしたね。チチャウクがようやくとても綺麗な顔だから、ラブコメやると一気に空気がいるんで甘すぎてしまうと個人的には思う。確かに K2 やこのドラマみたいにノワール路線でいくと綺麗な顔が凄みのある顔に見えてきて効果倍増。そしてやっぱりウイハジュン、この人本当にうまい。中心を少しそれた場所で立った時に自分も光って周りも光らせる稀有な存在。典型的な男の世界のドラマなのに女性は少なめだからこそ、妻役のイブセミと中国マフィアの娘役ビビの対照的な切なさが胸を打つ。ディズニープラス作品数は少ないけど良質ドラマが多いっていうレビューでした。このレビューね、客観的にチャンウクさんやウイハジュンさんを見ることができて、なんか面白いと思いました。そうなんですよね。チャンウクさんはね、チャンウクさん自身すごく光り輝いてるんで、ウイハジュンさんのようにこう周りを光らせるって感じの俳優ではないんですよね。なんか面白いですよね。もう私もねチャンウクさんのラブコメは大好きなんですけど、この人が言うように K2 とかねノワールはね他の人にないチャンウクさんだけの魅力を強調されるのでいいかもしれないなと思いました。いろんなレビューを見るとね、違った視点から感想を知ることができて面白いですよね。皆さんもぜひ読んでみてください。それではコメント紹介します。つい出来心で浮気しちゃいましたの動画にいただきましたコメントです。ビューさんです。ピロリンさんこんばんは。こんばんは。先日ロー君のファミでお話しさせていただいたまゆみと申します。まゆみさんこんにちは。お声かけてくださってありがとうございます。一度目は公園で並んでいる時に、二度目は会場内でお会いしました。公演終了後に振り向いたら後ろの席にピロリンさんとスザンヌさん、神席でしたね。ずうずうしく慣れ慣れしくお声をかけたにもかかわらず快くお話ししてくださって嬉しかったです。ありがとうございます。いえいえ、こちらこそお声かけてくださってありがとうございます。なんだかね、あんなところでチャンウクファンさんに出会えて、なんだかお話できてね、私もすごく嬉しかったです。私ももちろんチャンウクさんが最推しなんですが、たまにロン君に浮気してます。そうですか。いいですよね。ロン君可愛いです。おっしゃる通り、他の方のファンミに参加するとチャンウクさんがいかにすごい人がわかります。チャンウクさんが「つ」の発音が難しいとおっしゃってましたが、本当にそうなんですね。どんなに努力されたのか、努力を重ねて私たちの前に立ってくれると思うと本当にありがたいです。本当ですよね。座る時もご本人たっての希望で会場に降りてファンの近くを回ってくれるなんて素晴らしいですよね。途中危険だからやめましょうとスタッフが助言してもそれだけはやりたいと譲らなかったそうです。そうなんですね。あれね、パーティーとったら本当に嬉しいですよね。チャンクさん、これからもよろしくお願いします。きっと最近お見送りできないのでその代わりにと思ってくださっているのではと思っています。おかげで私は席に恵まれ3公演で握手することができました。わあすごい。去年ミュージカルも素敵でしたね。もう素敵としか言いようがない。6回見てしまいました。すごい。他の方の舞踊も1回見たのですが、やっぱりファンミと一緒でチャンクさんの凄さが際立ちました。長文で失礼いたしました。お体に気をつけてこれからも配信楽しみにしていますといただきました。まゆみさんありがとうございます。すいません、ちょっと今私鼻調子すごく悪くって鼻声で申し訳ないです。皆さんもね、ちょっと季節の変わり目気をつけてください。毎週金曜日夜9時に配信しております。このように字幕つけておりますので字幕ボタンでご利用ください。行動が少しでも面白かったという方は高評価、チャンネル登録、コメントで応援していただけるとすごく嬉しいです。
ドリーズピロリンでした。あんにゃーん。